本日は画像を1ステップで生成する爆速推論速度を実現する生成モデル SDXL ターボのご紹介です。姉様、ついさっきまで LCM がなんちゃらで4から8ステップで爆速生成できるようになったってやってましたが、今度は1ステップか。キャロッチ君、この勢いだと年明けにはもはやプロンプト書く前に画像が生成されそうですよ。サンキューイーロン。イーロンマスクは関係ないですね。ではスタビリティ AI のサイトから情報をピックアップしてみましょうね。 SDXL ターボは新しい上流技術によって最先端の性能を達成し、これまでにない品質のシングルステップ画像生成を可能にし、必要なステップ数を50から1に削減しました。 SDXL ターボは敵対的拡散上流アドバーサリアルディフュージョンディスティレーションコロン ADD という新しい技術を用いたテキスト画像合成モデルです。この技術により SDXL ターボは1ステップで高忠実度の画像をリアルタイムに生成できます。 ADD を使用することでシングルステップ画像出力の利点を保ちつつ、他の上流手法で見られるアーチファクトやぼやけを回避します。パフォーマンスの面では SDXL ターボは複数の拡散モデルと比較して画質を犠牲にせずに計算量を大幅に削減することに成功しています。このモデルは現在商用目的ではなく、研究者や愛好家向けに提供されています。また推論速度において大きな改善を達成しており、具体的には NVIDIA の A100GPU を使用した場合、512512ピクセルの画像をわずか207ミリ秒で生成することができます。このプロセスにはプロンプトのエンコーディング、1回のノイズ除去ステップ、そしてデコーディングが含まれています。またこれは FP16 で実行されるため、高速かつ効率的な処理が可能です。この速度の向上は特にリアルタイムでの画像生成や大量の画像を短時間で生成する必要がある状況での利用において大きな利点をもたらします。ということで、現在は非商用研究ライセンスでのリリースとのことですね。お手軽に試したい方はクリップドロップにてベータ版を無料で公開しているようです。サクッとベータ版で体験しましょう。ここからクリップドロップに飛びますよ。 SDXL ターボのお試しページになっていますね。なっていない方は下の方のこれをクリックしてみてくださいね。そうしましたらエンターユアプロンプトをクリックすると画面が切り替わります。早速何かプロンプトを入れてみましょうか。お決まりのガールを入れてみましょう。お約束ですな。イラスト帳で生成されましたね。ああ、もしかしてカンマにも反応してますかね。カンマ入れると生成が入りますね。クオリティは置いといて、確かに画像がすぐに生成されますね。じゃあ構図に空を入れてみましょうか。空が入ったら画像が写実的になりましたね。レスポンスは少しあるけど、確かに1ステップで生成されてるんでしょうね。じゃあ次はさくらんぼ入ります。うまそうなさくらんぼなのだ。食わせてみようぜ。いいと。お、食った食った。さらにおいいと。お、やるなキャロッチ。いいと返しなのだ。なんか同じプロンプト重ねると、これはもしかして破綻していっているんですかね。イラスト帳になっているようにも見えますが、どうでしょうね。イートを消してみましょうか。じゃあ追いガールしてみましょう。はいはい、こっちも同じようにイラストっぽくなっていきますよ。もしかするとプロンプト数に制限がかけられてるのかもしれませんね。ああ、そうかもですね。じゃあ次はまだ書いてないやつで、ボーイはどうだろう。これも同じになりますね。アニメって入れたらこうなるんでしょうかね。アニメはちゃんとアニメ帳を学習しているようですね。お、なんか出たぞ。利用上限に達したようです。利用上限なんてあるんですね。サブスク入ってねって出ていますね。興味のある方は公式サイトを参照してくださいね。ローカル環境でもやってみようかなと思って試してみましたよ。とりあえず私の環境でできたやり方は概要欄に貼っておきますね。できてるんだと思うけど、間違ってたらごめんなさいね。とりあえず今回はテキスト2イメージでの生成となります。ここのプロンプトってところにプロンプトをぶち込んで生成するみたいですよ。生成した画像はどこ行くんだかわからなかったので、カレントディレクトリにピングで出力させてます。ここに表示させたりもできるのかもですね。とりあえずこんな形でやりたいと思いますよ。アニメを入れてみますね。
次はナルト。女の子ナルトになっちゃいましたね。次はナミ。ロビン。アリーナ姫。チュンリー。タイガー&バーニー。テンスラ。ゴブリンスレイヤー。参考にしたサイトで入れてたプロンプト入れてみましょうか。プロンプトが変わったら一気にリアルな感じになりましたね。シネマチックの効きがいいんですかね。コンフィ UI みたいですね。せっかくだからここのラクーンを入れ替えていきましょう。てかこのレベルの画像が1ステップで出てきてるんだと思うとすごいですよね。これは早く使えるようになってほしいですね。今日は1ステップで画像生成できる SDXL ターボをご紹介しました。1ステップでの生成としてはかなり高品質なのではないかと思いますね。それでは今日はこの辺で。高評価、チャンネル登録もお願いしますね。メンバーシップもよかったらお待ちしております。